はい、始まりました。しゅうちゃん、オートでーす。いよいよ SG、なんだっけ。オールスター オールスター今日最終日ね、優勝戦です。なのなんですが、雨なんですよね。はい。最高です。最高ですか。で、最高。ね、今日、聖太郎うちは。はい、聖太郎応援しに来ました。で、それを裏返すぞ。またかっこいい。聖太郎しか勝たん。ね、素晴らしい。いいですね。で、ビッグボーズさん、かがやで、なおかつ T シャツがメンタマー、さすがでございます、はい。今日は雨なんですけど、一応9レースから撮ってまいります。はい、最終レースで、3人でちょっと応援しながらね、はい、おのおの頑張っていきたいと思いますんで、どうぞサイコパンでご視聴ください。よろしくお願いいたします。思想タイム3秒781番時計です。東大野が人気の中心となりました。そして篠崎実るハンデゼロ、今節は開催4日目に勝利を飾っています。また自ら SG 最年長一着記録を更新するのか。スタートまで10秒前です。さあ9レースですね。水木、この雨の中しっかり走って事故なく、頼むよ。最終日しっかり切ります。ミッキーが行った。実戦から規制を制したのは連覇傾向。ミッキーが行った。2番の東大野は4番手からの競争になりました。これ大野さんじゃいけないと思うんだよな。わあ、水木つらいな。外前輪の前に左足でうまく行くと、ダメだ、外伸びねえ。ミッキーもう一回行った。
ルーレースの発走でございます。ランプが消えます。スタートまでは3秒前。選抜戦第10レース、スタートしました。インコースから木村、さらには西原が好スタート、外から佐藤を前上がります。一周一コーナー先取ったのは2番の西原智明、1番の木村を叩いていきました。そして乗っていく7番の佐藤真也が外から加速をしようとしていますが、インコースから木村、インコースから木村、さあ3コーナーから4コーナーで佐藤真也のまくり、西原の前に上がろうとしております。先頭は佐藤真也か、それとも西原智明か、競争は2周目に入っています。内側から西原智明、最短距離を回りまして西原が先頭だ。佐藤真也、さらには1番木村がついています。アウトコースから5番の金子大輔、3番若井智和は5番手からの競争になりました。まくってくる佐藤孝也、その後ろに吉原、最高峰は松尾博文、先頭争いは西原と佐藤真也並んでいます。残り4周回、インコースで我慢する競争であります。先頭2番の西原智明、やや息切れか7番の佐藤真也、3番手から5番の金子大輔が、さあ内を伝って、ここで佐藤真也を捕まえました。外が効かなくなり始めております。4番手から1番の木村も虎視眈々上位を伺っています。先頭は2番の西原智明、2番手は佐藤真也、さらには金子は並んで、この1コーナーから2コーナーのカーブ、ここで完全に佐藤真也を捉えました。5番の金子大輔、もう1回外から佐藤真也並びかけますが、5番の金子はリードを作りました。集団では4番手若井と木村武史が大競りになっています。木村武史と若井智和、ちょっと若井もこの位置では苦しいか。残りは2周回終盤戦です。西原智明は先頭です。仕掛けの木を伺っている5番の金子大輔は2番手の位置、そして3番手は7番の佐藤真也、インコースを狙った5番の金子でありますが入れません。2番の西原智明は先頭です。体を並べる5番の金子大輔、外から攻めるのか、内側開かないと見て外から行こうという5番の金子大輔、残り1周ブルーフラッグ、先頭は西原智明、そして5番の金子が、さあアウトコースから行くのか、いやいや切り返しの体勢から救った救った、ここで捉えました。最終コーナー技あり、5番の金子大輔が捉えまして先頭に立っています。2番手は西原智明、佐藤真也食らいついている、若井智和4番手、まもなくチェッカーフラッグ、競り勝ちました金子大輔。三つ選手、あとは久方選手、1番と6番、そこを中心に変えました。1番
って加賀屋行ってほしい。加賀屋とあとは慶一郎勝ってます。とりあえず加賀屋川口さん代表スタートしっかり行って、スタートしました。リムナ飛龍が続いている。あ、飛んでった。今3番手からの競争に出てきました。あっさりと今年も逃げ切るんでしょうか。鈴木圭一郎が先頭だ。圭一郎頭で今鈴木圭一郎がレースをリードしています。2番手には4番のリムナ飛龍、3番手が中段になっております。1番人気の高谷の姿が今中段の5番手にあります。やばい、持ってっちゃったよ。鈴木圭一郎が引っ張っています。2番手4番のリムナ飛龍、先頭の高谷持ってっちゃったな。2車身ぐらいから3車身ぐらいに広がっています。1番の永井大輔、3番手、4番手は6番の篠原氏、アウトコースから8番の高根、3番の高山、この集団です。辛い競争になりました。残りは8周回、あっさりと逃げ切るんでしょうか。2番の鈴木圭一郎がレースをリードしています。圭一郎対ヒルになったよこれ。ワンチャンスがあるんでしょうか。我が道を行く鈴木圭一郎が先頭です。高谷頑張って上がってこい。見事に一撃を受けた鈴木圭一郎、追走する4番の二村飛龍がチャンスを伺っています。残りは7周回、まだまだチャンスあるか。そして3番手は内に立って6番の篠原淳、1番の長井は下がれました。アウトコースから高根良治、間を割ってくるか。3番の高谷は現在6番手の位置、遅れを取りました。5番の有口達也、3番の3番輝滝明、4コーナーを立ち上がりまして、残りは6周回、まだまだ先は長い道のりでありますが、やや鼻差で始めているか。4番二村飛龍、さあ今の鈴木圭一郎に追いすがりたい。4番の二村飛龍であります。その差はまだ4写真というところ。さあこの3コーナーの突っ込みでもカーブで差を詰めている、カーブで差を詰めている。4番の二村飛龍、もうワンミスも許されない状況だ。ここでまた周回、先頭は2番の鈴木圭一郎。さあ鈴木圭一郎背番号2、まだ半分、まだ半分、大きく見えている。4番の二村飛龍、2番手からチャンスあるか。まだ半分、先頭は2番の鈴木圭一郎であります。大きな大きなファンの得票を得ました。それが大きなエネルギーに変わりました。鈴木圭一郎、極限の勝負を見せまして、残りは4周回であります。先頭鈴木圭一郎しっかり走り切れ、進行する10周回。4番の二村飛龍、さあありったけの力を振り絞って捨て身の攻撃を見せたい状況でありますが、なかなか感覚が縮まりません。うわ、圭一郎だよ。アウトコースから無欲の挑戦、8番の高瀬良治であります。コーナーを立ち上がりまして、残りは3周回。いや3番手争いは3番の加賀屋、加賀屋が上がってまいりました。6番の篠原の外から加賀屋の強烈な巻き、6番の篠原のアウトコースから3番の加賀屋、さあ魂の追い上げを見せました。3番手に上がっていますが、まだまだ先頭から後衛、残り2周回終盤戦です。先頭は鈴木圭一郎、4番の二村飛龍が続いています。そして3番手は3番の加賀屋滝明、加賀屋来たけどどうだ。加賀屋はしかし周回数がもう1周半しか残っていない。先頭は2番の鈴木圭一郎、いやでも圭一郎すごい、鈴木圭一郎が先頭だ。残り1周回グループアップ、先頭は鈴木圭一郎、2番手は4番の二村、そして3番の加賀屋滝明、後方から追い込んでまいりましたが、まだ3番手の1、大丈夫、冷静だ圭一郎。ゴールの向こうの栄光に向かって鈴木圭一郎、最終コーナーに向かっています。11回目の SG 制覇へ、オールスター連覇、今年も終了になりました。圭一郎おめでとう、圭一郎おめでとう、圭一郎おめでとう、ということで最終レースまで見ていただきました。いやー加賀屋君もったいなかった、やっちゃいました ね1コーナーもったいなかった。でも一応ポイントは稼いだんでね、年末それは大きかった。見事圭一郎おめでとうということで、おめでとうございます圭一郎君。あれミキティおかしいぞ、あれおかしいぞ、浜松最高、最高、はい。ということでね、3日間お疲れ様でございましたね。本当に選手たち本当にありがとうございました。ありがとうございます、ね、いいレースをたくさん見させてもらいました。素晴らしい6日間だったと思います、はい。また動画の方撮ってみきますので、皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。はい、ね、ミキティも久しぶりに会えて、はい、ね、楽しかったです ね、はい。じゃあ、また動画の方撮ってきますので皆さんよろしくお願いいたします。皆さん最後までご視聴いただきましてありがとうございました。お疲れ様です。